ゆっくり霊夢とゆっくり魔理沙のゆっくり誕生か。皆さんこんにちは、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。このシリーズでは皆さんご存知誕生かを紹介していきます。366日の誕生かを国や地域での違いも含めて紹介していくぜ。それぞれの植物の花言葉や育て方も一緒に紹介できればと思います。花にまつわるエピソードなんかも豆知識として教えちゃうぜ。それでは今回の誕生花行ってみましょう。1月5日の誕生花はこちら。ミスミソウ。ミスミソウは、キンポウゲ科、ミスミソウ属の多年草の総称です。学名は、ヘパティカ、ノビリス。また、ミスミソウ属ではなく、一輪草属に分類されることもあります。この場合は、アネモネ、ヘパティカ、という学名になります。どちらの学名にも、ヘパティカ、って入ってるけど、これってどういう意味なんだ？ヘパティカ、というのは、ラテン語で、肝臓、を意味する、ヘパティクス、が語源です。ミスミソウの葉っぱが、まるで肝臓のような形をしていることから、このように名付けられたそうですね。なるほどな。植物の葉っぱと人間の臓器を比べるなんて、ヨーロッパの人は、目の付けどころが面白いんだぜ。英語では、ミスミソウは学名のまま、ヒパティカ、と呼ばれます。また、リアーオート、や、リアーリーフ、とも呼ばれますね。別のヨーロッパの言語、例えばドイツ語でも、レイバーブリューム編、つまり肝臓の花、です。日本語では、三角の草、と書いて、ミスミソウ、と読むんだぜ。これは、ミスミソウの葉っぱの形が、三つの三角形が集まったように見えることから来ているんだぜ。こっちは結構シンプルな名前を付けたみたいだな。でも、注目するのがカラフルな花の部分ではなく、葉っぱの方であることは、どの地域でも変わりがないみたいですね。また、ミスミソウには別名として、雪割草、や、スハマソウ、というものもあります。早春に雪を割るようにして花を咲かせることから、雪割草。葉の角が丸くなっているのが、スハマ。つまり、こう書いた砂浜の形に似ている、というところから、スハマソウ。よく特徴を捉えた名前だな。あ、高山で咲く桜草か桜草属の雪割草とは、別の植物なのでご注意を。他にも、雪が降る時期に咲く花で、雪割草、と呼ばれるものがいくつかあるので、混乱されませぬよう。うわ、多いな。さて、先ほど、カラフルな花、と言いましたが、実は、ミスミソウには花びらはありません。なんだって？花びらのように見えているのは、実は、萼、なのです。葉っぱが変形した部分に、色がついているんですね。ミスミソウのおしべとめしべは、萼の中心から直接生えています。花の裏側の、萼のように見えるのは、茎葉。つまり茎から生える葉っぱが変化したものです。まあ、花びらでも萼でも、花であることに変わりはないんだけどな。ミスミソウは本当に色とりどりで、白、紫、青、ピンク、薄紫など、見ていて楽しい植物です。また、形も様々で、八重咲きや覆輪花の品種も栽培されています。さて、ミスミソウには世界に約9種類の原種が存在し、日本やヨーロッパ、北アメリカなど、北半球に自生しています。日本にはそのうち4種類が自生しており、中部地方から西側の山々に多く生えていて、早春から春にかけて、色とりどりの姿を見せます。その4つを簡単にご紹介しましょう。ミスミソウは、葉っぱ全体が三角に近い形に尖っています。花の萼片は他の種類より、やや多いです。大きさは1センチメートルくらいです。
オオミスミソウは、ミスミソウよりも花が大きく、2センチメートルほどあるぜ。葉っぱの先は浅く3つに裂けているんだぜ。花が大きめなのと、花の色や形の変異が多いのとで、4種類の中で一番目立つかな。スハマソウは、花は白いものがほとんどで、萼片の数は6から15枚です。葉っぱは丸みを帯びていて、先が少しとんがっている程度です。ケスハマソウは、丸い葉っぱの表面に、名前の通り、毛がたくさん生えているのが特徴だぜ。花の大きさは 1.5 から2センチメートルくらいで、萼の数は6から10枚ほどだぜ。さて、2月から5月まで、早春から春にかけて咲くミスミソウは、春を告げる植物として親しまれています。園芸種もたくさんあるんだな。ということで、簡単に育て方を紹介しちゃうんだぜ。ミスミソウは寒い時期から咲く花のため、強い日差し、高温多湿や暑さに弱い性質があります。また、湿り気のある斜面などに自生するところからもわかるように、水はけと水持ちの良い土を好みます。水切れに注意しながら、花が咲き終わった後10月頃までは直射日光を避け、明るい日陰で育てましょう。11月開花中にかけてはよく日の光に当てて、丈夫な株を育てましょう。地面に直接鉢を置くと、鉢の底から雑菌が入ったり、湿気が抜けにくくなるから避けような。風通しの良い半日陰で、土の表面が乾いたらたっぷりと水をあげれば OK だ。ただやりすぎには注意だな。鉢の中が根でいっぱいになる前に、1、2年に1回を目安に植え替えを行います。4月中旬から5月頃の、花が咲き終わった直後から新しい葉っぱが開く前の時期がいいでしょう。植え替えの際に株分けをすれば、増やすこともできます。また、花からできた種から育てることもできます。この時、種が茶色になって完熟してしまうと発芽しにくいので、そこまで待たずに、まだ緑が刈っている頃に採取しましょう。浅い鉢に土を入れて種をばらまきし、乾かさないように半日陰で管理します。発芽するのは翌年の早春からで、1年目は双葉だけが出ます。その後、1年に1枚ずつ本葉が出て、株が育っていくことが多いです。種をまいてから3、4年もすると、綺麗な花を咲かせてくれるでしょう。植物を育てるのは簡単じゃないが、毎日しっかりお世話をして、少しずつ成長していくのを見るのは楽しいものだぜ。日本での栽培の歴史も古く、江戸時代には優秀花の選別品種を行っていたという記録が残っています。昔から愛されてきた花なんですね。ぜひお試しあれ。さて、ここでミスミソウ豆知識のお時間です。イエーイ。中世ヨーロッパでは、葉の形が肝臓を連想させることから、ミスミソウが肝臓の病気の治療に用いられました。現在でも、ニキビ、気管支炎、痛風などの治療に用いられることがあります。ほうほう。よく聞くのかね？それがですね。すべての近傍外科の植物は、プロトアネモニンという物質を含んでいます。アルカロイドに分類されるこの物質ですが、これまでの動画を見てくださった方はすでにお分かりのように、大抵のアルカロイドは動物に対して毒性があります。あらら、また毒だ。有名なところでは、アコニチンという猛毒成分を含むトリカブトが近傍外科ですね。1月1日の誕生花として紹介した、福寿草、も近傍外科だったな。ミスミソウも例外ではなく、プロトアネモニンを含んでいます。これは肌に触れるとかゆみや水泡など、皮膚炎を引き起こすことがあるので、園芸時には注意が必要です。葉っぱや茎を折ってしまった時は、断面から出る汁に肌で触れないようにしてくださいね。間違って大量に飲み込んでしまうと、粘膜の炎症だけでなく、吐き気や痙攣、ひどいと肝炎や麻痺を引き起こすこともあるので注意。うむ。
中世ヨーロッパじゃ肝臓の病気に効くと思われて使われていたそうだが、これじゃあ逆効果で症状が悪化した人もいるんじゃないのか。そこで、朗報です。プロトアネモニンは、一度空気に触れれば、アネモニン、という物質に変化し、無毒化されます。じゃあ、乾燥させれば大丈夫ってことだな。だね。この毒性は人間だけでなく他の動物に対しても言えるので、例えば牛や馬が食べてしまうと同じように中毒を起こします。でも、干し草なら OK ってことですね。何にせよ、植物を扱うときは、気をつけることには気をつけながら楽しもうな。ああ、それから話は変わりますが、ミスミソーというタイトルのサスペンスホラー漫画があるので、ホラーが苦手な人は、ミスミソーを調べたいときはちょこっとご注意です。うぷ主も最初びっくりしたからな。単にミスミソーって検索したら、花じゃなくて漫画の写真が出てきてな。あれ？って思ったんだぜ。安全安心に検索するには、ミスミソー、花、と入れれば OK ですよ。さて、それでは最後にミスミソーの花言葉をご紹介します。自信、信頼、期待、少年時代の希望、はにかみや、内緒、若い、優雅。自信、や、期待、などの花言葉は、厳しい冬にも負けず、花を咲かせる姿から付けられました。また、はにかみや、などの花言葉は、雪の下から顔を覗かせる様子にちなんでいます。他にも、若いや優雅など、花の美しさから連想される言葉が花言葉になっていますね。1月5日の誕生花には、他にも、クロッカス、ウラジロ、ハボタン、などが選ばれています。なんだか葉が特徴的な植物が多いような気がするんだな。ということで、1月5日の誕生花、ミスミソーでした。お楽しみいただけましたでしょうか。今回の動画について、言いたいことがある人は、どしどしコメントを送れよな。次回の誕生花は、カンガルーポーです。お楽しみに。それじゃ、また次の動画で会おうぜ。またねー。